型式番号 ZGMF-X2OA モビルスーツストライクフリーダムガンダム、キラヤマトの新たな専用機であり、フリーダムの流れを組む最新鋭機としてクライン派の拠点ファクトリーで開発された。新型エンジンを搭載し並走も強化されている。最大の特徴は背面のスーパードラグーン機動並走ウィング。全8機のビーム突撃砲を量子通信で無線誘導し高エンジ攻撃を行う。2丁の高エネルギービームライフルは連結して使用可能。固定武装として腹部にカリデュス副装ビーム砲、腰部にはクスフィアス3レール砲を装備している。新たに建造されたミーティア07との合体により移動要塞並みの火力を獲得。ラクスとキラの思いを乗せてデスティニープランを阻止する決戦に活躍したのであった。